はい、どうも、こんにちは。今回でまた Life is Strange 続きからやっていこうかなと思います。前回は、とりあえず、何今、何か聞こえた今、電話。先生か。前回は、名前忘れた。クロエと、線路沿いでいろいろやった後に、また学校に戻ってきて、学校でまた一通り、イベント進めたぐらいかな、確か。で、今回はまたこっからまだね、前回で終わるかなと思ったけど、まだ全然話せる人いっぱいいて、無念の途中中断だったんだけど、とりあえず続きからやっていこうかなと思うわ。コンテストの作品、時間切れだな。皮肉だけど。てかあれだっけ、ゲーム始めた時は期限が近いだっけ？ステラはいざこざに首を突っ込まない。アリサ、写真？撮れんの？やった。 逃しがちだから。あ、雨なんだ。あ、雨だったな、そういえば。スピード感えぐいな、我ながら。なんで自分で解決してんだ、さっきから。あ、何この写真。何これ。う後わー、撮にりしたかって、たな。今考え事してるから。マジ？お前なんか声色が違かったよ、今。また別撮りみ何たいしてな。るの？ヘイデンの撮影会が済んだらデーナをスケッチするんだ。まあ、昨スケッ日チのもでスきんケッの？チ気に入ってもらえあ、たてかか、な。絵描きか。絵描きだったな。まあ、ちょっと照れる。照れたよ。でもね、私人に注目されるのがすごく苦手ちょっとで。もう、お前、T シャツ変わん大ねえじ丈ゃ夫、ん。気にしてないよ。シャツ変君わっのてねえ肖ぞ、お像画前。はいつかルーブル美術館のダニエル・ダコスタ役に飾られるよ。じゃあまたね。じゃ、またね。あ、見ようよ。見ようぜ。デーナのスケッチすごくいい。ダニエルは本物だよ。ああ、デーナが大胆ポーズ。もう、まあ、そういうの書き出したらちょっとあれじゃ気持ち悪いじゃん。別に仲良くもねえのに。あ、なんか撮ってるね。ヘイデンは嫌いになれない。だっていつもマイペースだし。あ、デーナの撮影会やってんだ。悪いけど今はちょっと忙しいんだ。何やってんの？映っちゃうよ、俺。映っちゃうよ、ほら。え？あ、映っちゃったよ。デーナ、注目されて嬉しそう。話しかけていいの？モデルに。後にしてくれるかな。ああ、ごめんごめんごめん。今フォトここセッにショ座ン中ってなたの。らマックスは怒ると思う。あ、てかあれか。ああ、きっと校長にいいつテけイど。ラーの才能は好きだけど、本人は。あれフォトセか、ッシなんョン中か、だから後にして。なんかアルバムみたいな、アルバムの写真みたいな感ジェじかファソな。ン先生の作品を見てると私も頑張ろうって思えおて前、くさっる。きから聞こえてんぞ、お前ら、おい。おい、こら、おい。聞こ聞こええとる。る。おい。お前ら聞こえとるぞ。バカがよ。ビクトリア、気をつけろよ。汚ねえタレコミ屋のお出ましだぜ。もうやらしい奴私らと来るん親だ友になれな。たとでも思ってた？やらしい奴らが思手っ組んてだないな。よ。ただのかまってちゃんだからな。まあ、このク何ラスでじゃもねえいいだろ、けてど、か。そこどいてくれる？どうぞ、記念に自撮りでもすれば。どいてくれるんかいいい。かてね、優あとはしい。自分。優しいな、お前ら。どいてくれるんかい。普通どかねえよ。嫌なやつだったら普通どかねえよ、お前ら。いい子すぎんだよ、お前らは。普通どかねえよ。最初の週にジェファソン先生が撮ってくれたクラス写真。いないもんね。私は写りたくなかったけど、先生が実際見にた見た、写これ見真をたけど撮るね。姿を見られてすごく嬉しかっじゃ、変わんた。ないのかな、他のやつらも、大体。じゃあ、座ろうか。授業待とうぜ。なんかトラップ仕掛けられてない、大丈夫よ、お前。まだいるじゃん、だって後ろに。大丈夫か、お前。あ、ケイト？どうしてデイビッドがケイトの写真を？意味わかんない。何がしたいの？いいタイミングで写真撮ったな。いいタイミングで外見たな、今。これ行くべきか？いや、でも立てないもんな。あ、なんか授業待ち？これ。何これ。あ、誰？ウォーレン。今いいかな？ウォーレン。あ、いいよ。ケイトを見かけたけど、目真っ赤だった。ケイトは今ちょっと大変で。何も言わないし、かける言葉もなくて。そこの君、このクラスの生徒じゃない。早く出なさい。ウォーレン。他のみんなは席じゃあ、について。後でね。あいつでも言えよ、先生。今日も話すことがたくさんある。こいつ、名前なんださって、け？名前なんだっけ、お前。名前なんだっけ、お前。姉さんみんなか。揃ってるか？言えよ、姉さんにも。ケイトはどうしたんだ？あら、有名人は大変ですね。ちょっと、具おい。合が悪いって言ってました。ね、これ。自分の本が出せるなんて、先生はやっぱりすごいよね。ああ、ネッジェトファでソン。拡散されている動画が話題になっているようだが。
書けんのお前なんか早くね。何書くの？友達かもしれない。自分の実像とかけ離れたイメージが世間にさらされるのはどんな気分だろう。ちょっと来る待って。自分の何か問題でも絵描く。この絵描くの早すぎない？無理でしょう。はい、メール。黒どうした？ん？どっからだ？これから？マックス、フランクのケツに大穴開けてやればよかったのに、銃を渡してしまうなんて、ケツに穴なんか、ケツに穴なんて開けたくないよ。黒だって嫌でしょ。巻き戻すにはもう遅いか。じゃあ撃った方がよかったの？撃てねえよ。隊員を批判するのは簡単だ。先生そこで喋るんだ。リアクションの影響もあるだろう。はあ、だが批判すべきは自分自身の。なんでテイラーだけあそこテイラーだけ矢印消えないんだけど。例えばコンテストの課題提出せずに公開する。ああ、これ名指しされるんじゃない。まだ出してない人がいるな。マックス、君もその一人だ。何名指しなの俺に。他にも出してないんだろう。みんなシラバスを読んできたな。やべ、読んでね。今日のテーマはキアロスクーロだ。うん、光と影のコントラストを指す。はい、これによって写真には視覚に訴える力が宿る。ほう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 。陰と陽の関係とも言える。はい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 。モノクロ写真は白と黒のコントラストによって魅力を発揮。まあ大事だよなそこは。まあ厳密に。モノクロ来た。女子寮がすごい騒ぎになってるぞ。来てみろよ。授業中だぞ。邪魔をするな。何？みんな勝手に席を立つんじゃない。ああもう先生、先生もう全然引きつけられてないじゃん。まったく。先生。マックスも行っちゃった。普通にマックスも普通に行っちゃってるな。信じられない。あ、傘させお前ら。傘させ、傘をさせ、みんな傘をさせただねこれちょっとごめんほんとごめん。俺ね知ってんの。ここはねまた俺もね至らんことしてね動画見ちゃったのよ。見ちゃったっていうかあのだいぶ前ね、Life is Strangeっていうゲームをまあ、知ったきっかけじゃないけど、まあ、知り始めた時に、まあ、このゲーム買うのに全然前よ。全然、今回やるまでより全然前の話なんだけど、チラッと動画見た時にね、このシーン知ってんだよね。知ってるからごめん、リアクションあんま新鮮じゃないけど。おい、大丈夫かお前ら。おい、どうした？ケイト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 ！俺がいるんだぞ。助けないと、また。なんでこんな時に。ちょっとマックス戻れない。どうにかしなきゃ。もう何回も巻き戻せないよ。どうすんのこれ空中に浮いてるとケイトが今。ちょマックスやばくない？なんか時止まってんだけど。俺やっぱ言ったじゃん、ほらマックス時止まる能力ももう少しで手に入るって言ったじゃん俺も。ほらマックスだけ動けるもん今。行かなきゃ、早く行かなきゃ。マックスだけ動けるもん。ほら言ったじゃんお前、時止められないけどって言ってたけどさ、フラグだったんだってあれ。マックスだけ止まれ。あた判定ある。すげえ。おお前ら何。お前らおい何イチャイチャしてんの。おいそこ聞きたい。お前らの関係聞きたいわ。おい何これ、何してんのお前ら。あ、これ誰。これすぐ行かないとやばいとかあるかな。じゃあ行こうか、とりあえず。じゃああっ、いいじゃん警備員、いいじゃんあそこ。どこまで行けんのこれ。中入れる。中は入れないかな。外から上がっていく。あ、行けんの。マックスすげえ。時止めたんだけど。ついに時止めてるわ、こいつ。マックス、そんな長い間止めれんの？間に合った。最強じゃん。なんでもできんじゃん。マックス、マックスの能力が進化してんだけど。あれか、思いが強くなったら。あ、戻った。言ったれ、マックス。何しに来たの。あ、戻せなくなったの。誰飛び降りるから。そんな。戻せなくなってる。力が使えない。巻き戻せない。ああ、そういうことか。失敗したらおしまいだ。私本気だよ。それ以上近づいたら飛び降りる。クロエ。落ち着いて。可愛いなクロエ。ここならいい。うん。ケ
私と話そう。え、感動のシーン出るんじゃないこれ。マークさん悪くないよ。デイビッドを止めてくれて嬉しかったけど、もう何もかもどうでもいい。あれだな、ケイトの服初めて見たな。よくないよ。よくないよ、みんな心配してる。私だってそう信じたいよ。なんかケイトのあれだね。諦めちゃダメだよ。私と一緒に乗り越えよ。コーディネート初めて見たわ。ホワイトボードの落書き。ちょっとごめんごめん、今までずっと座ってたからさ、なんか初めて全身像見た気がするわ。なんかすごい、なんかいい感じじゃん。私は何度も消してきた、うん、マックスが気にかけてくれるのは嬉しいよ、うん、少し救われる気がする。ケイト、友達だもん、いつでもそばにいるよ。いやー、友達だもん。当たり前だよ、友達だもん。いいぞいいぞ、近づいて近づいて。電話で話した時は少し安心した。うん、マックスは親身になって聞いてくれるから。当たり前じゃないか。私を信じて、そこから降りてこっちへ来て、力になれるから。嘘じゃない。今朝だってシャワー室の鏡に動画のリンクが書いてあったから私が消したんだ。そう言う必要ある？そんなこと言われたって信用できないよ。ちっぽけすぎる言うことが。今朝相談した時何もするなって言ったじゃない。証拠を集めてる、どうしていいか、時間が必要、今は危険なの。いやこれは、いやー、いや今は危険なのでしょ。やっぱ証拠を集めてるって言っても、証拠を集めてる集めてるって言って、実際集めてないんじゃないのって返されるかもしれない。で、時間が必要だったって言っても、時間が必要って言ってもみたいな話になるから、今は危険なのってのが逆にこう心に届くんじゃないかなっていう。ケイトのことは信じてるよ。でも、うん、今私が動くとケイトも私も危なくなる。それ違うって。ちゃんと私が全部説明したでしょ。もういい、今さら何をしたって無駄だよ。ケイトごめんって。そう、分かってる。マックス違う。私が悪かったよ。マックス違うもん。本当にごめん。伝え方が違う。こんなの間違ってるよ。マックス、今は毎日が悪夢なの、うん。このまま目が覚めないなら、永遠の眠りについた方がマシ。ケイト。これでまたネットにばらまくネタができて、みんな大喜びでしょ。ケイト。一度乗ったら二度と抜け出せないなんて、うん、本当にクモの巣みたい。過去に戻って全部消せたらいいのに。ケイト、言わんといて、それ。言わんといて。二人で戦おうぜ。私と一緒にいじめる奴らと戦おう。二人で力を合わせれば大丈夫かな。やマックスじゃ無理よって言われるんじゃない。勝てると思う。そうだよね。私も奇跡なんて信じられないよ。私は信じるよ、うん、それはケイトのおかげでもある。こっちに来て全部説明するから。全部説明するからって何を。マックスは本当に優しいんだね。それが私を説得するための嘘だったとしても、それでもいい。ケイト、ありがとう。ケイト、友達だもん、だからこっちへおいで。ダメ、やっぱりこれ以上生きていけない。ケイト頑張れ、踏み出せ踏み出せ。 お母さんはお父さんは兄弟は姉妹は。いやでもね、俺覚えてますから、ケイトを、ケイトに一番愛を注いでたのは誰だったか、ケイトの部屋で見つけました。それはお父さんでした。ケイト、お父さんが悲しむよ。お父さんは動画なんか気にしない。何があっても、お母さんでもないんだよ。味方だよ。そうだね、迷惑かけたけど。そうなんだよね。それでも父さんだけは私を信じてくれる。見たから。ほらね、ケイトは。え、これケイトの部屋のこと出るかな、テストで。誰も望んでないよ。やべえ、まだ終わりじゃないよ。近い近い近い、マックス近いよ。ケイトにはいけるいけるいける、もう果たさなきゃいけない使命があるはずだよ、うん、私なんかもうこの世に必要ないよ。必要ないない人間なんていないんだよ。マタイ、え、何これ何これ、知らない知らない知らないって。マックス戻せないんでしょって今。何これ、自殺は罪。マタイ、何これ、マタイ10時28分って。何これ、知らないんだけど。お、知らないよ、宗教的なことかな。え、これ戻せないでしょ、だってほら。いやでもマタイもあれも知らないから、言ってみるか。自殺は罪なんだよね。そんなことしたら本当に地獄へ行っちゃうかも。そんなのダメだよ。同じことでしょ、どうせ生きてたって地獄なんだから。まあまあそれはあるよな。ダメ、ミスってんじゃん、もう。ミスってんじゃん。マタイじゃない、マタイ。マタイって知らねえもんだって。
マタイ知らねえもん。これゲームオーバーってやつ、まさかこれ初めての。あるゲームオーバーっていう概念。これは誰にとっても気分のいいことではないか。今回の件に関わりがあると思われる者には事情を説明してもらう必要がある。え、これで済むの？え、これで済むの？透けたのかな？でもさ、俺さ、あの写真でさ、あのネタバレがあるんだけど、このエピソード5のさ、左上ってさ、ケイトだよね、多分。これエピソード5の左上だって絶対ケイトじゃん。あれかな、めちゃくちゃ戻れたりすんのかな。マックスが能力覚醒してめちゃくちゃ戻れるようになる日が来んのかな。え、これケイトの笑顔じゃないの？絶対だからさ、生かせたのかな。マジか。各自の証言は警察の捜査の参考に記録される。警察来てるわ。正直に話すように。残念な事件だが、経緯を明らかにする必要がある。カラスいいじゃん。ケイトは一体なぜあそこまで追い詰められたのか、うやむやにはできない。校長として、私には生徒が健全な学校生活を送れるよう、なんで戻れなくなったかな。学びの場でこのようなことが起きたのは遺憾極まりない。マドセン君、屋上のドアは警備上常時施錠しておくことになっていたはず。校長先生いいじゃないですか。しかし今日はどういうわけか鍵が開いていた、これは警備主任である君の責任だ。校長先生、ジェファソン君、生徒一人一人の状態を把握するのは難しいだろうが、ケイトは君の授業の助手をしていた。あ、そうなんだ。何か気づけたはずだ。ネイさん、てかあれか、俺マックス、あれか友達枠かな、それか屋上に上がったの。君はボルテックスクラブのパーティーを主催しており、前回はケイトも参加していた。君にもいくつか聞きたいことがある。私はマックス、まず君からなぜ屋上へ行ったのか説明してほしい。事前にケイトから何か聞いていた。まあ、そうだよな、そうなるよな。知っていることを全て話しなさい。時間止まったんですよ。ジェファーソンを攻めるネイさんを、そういうこと。いや、もう確実なのデイビッドだよな。そうだね、確実なのはデイビッドじゃん。だってネイさんもさ、結局ネイさんかもしれないじゃん。だってクロエにさ、あ、でもそっか、ネイさんが解放してあげたのか。いや、でも事の発端はネイさんじゃない。いや、デイビッド、いや、事の発端はネイさんだよね。ネイさんのことがあって、クロエがなんだかん、いや、でもプレスコット家だからな、校長もあれか、ちょっと弱くなっちゃうかもな、立場的に。ってなると、また君は言う、そんなこと言うのかねみたいな、なるかもしんないな。でもここに呼び出したってことは、ある程度覚悟はあるのか、先生は。いや、でもこれデイビッドの方がいいんじゃないか。だってネイさん攻めても、ネイさんの意見とマックスの意見だったら、多分ネイさんの方を取らざるを得ないんじゃないかなって、校長は。だから、ごめん、デイビッドごめん。ケイトはマド選手にいじめられて。いい加減にしてくれ。ケイトに嫌がらせしてたでしょ。私も見てたんです。ケイトはろくでもない連中と関わっていた。俺はそれが誰か調べていただけだ。ケイトには裏の顔があったんだ。俺も知って驚いたぜ。あなたが言わないでよ。本当だよな。私は主任がケイトの肩を押したりしてるところを見たんです。よくもそんな嘘を。校長はこんな問題児の言うことを真に受ける気ですか。生徒に嫌がらせする職員の方が問題だと思います。これデイビッドが多分本当に、証拠がない以上この件については慎重に調査を行う必要がある。まあまあ、そうっすね。他にも何か言うことがあるか。全部全員いけんの、まさか。ウェルズ校長、そろそろマックスとネイさんを休ませてあげては。そんな時間経ってないよ。目の前で仲間が亡くなったんです。これ以上はあまりに負担が大きい。そうだ、ショックでそれどころじゃない。
うちに帰らせてくださいよ。うわー、やらしいな。今話した内容が全て真実であることの証明として書類に署名をしなさい。頭が痛いけど、もう一度力を使えそう。使えるんかい。ちょっとネイサンパティ見て、ネイサンパティ見てみようか。ちょっとネイサンパティ見るわ。ネイサンパティ見るわ。じゃ、ネイサンパティ見てみようぜ。ネイサンしたらでもあれかな。ケイトはパーティーでネイサンに薬を飲まされました。朦朧としている間に男子とキスしたところを動画に撮られたんです。俺に？お前大丈夫か？ちゃんと動画を見りゃ一目瞭然だよ。本人完全にノリノリだった。それだけじゃない。病院に連れてくってケイトに嘘ついたでしょ。連れてくつもりだったけどすぐ落ち着いて結局行かずに済んだんだよ。あのパーティー、いやー、どうなんだ。何かあったのは間違いないよ。ネイさんが意外と悪くない。女子トイレで銃を持ってたことはどう説明する気？名誉毀損で訴えるぞ。この学校も一緒に訴えてやる。弁護士だってもう雇ってあるんだ。ネイさん、そのぐらいにしておきなさい。先生、銃の件はすでにマックスから聞いた。残念ながら例の動画についても複数の人物から報告を受けている。先生、本当ですか？先生、ネイさん、君は普段の動画にはっきりと言う。違うぞ、なんかパーティーの主催者という立場でもあるね。以上を踏まえ、君をしばらく停学処分とする。ご勝手に後悔するぜ。ウェルズ校長、あれ、なんか違うな。そろそろマックスとネイさんを休ませてあげて。ちょっと校長先生も強気だな。目の前で頭がなくなったんです。これ以上はあまりに負担が大きい。そうだ、ショックでそれどころじゃない。うちに帰らせてくださいよ。では、マックス、今話した何で書類なの？ネイさんだったらいいじゃん、別に。ネイさんだったら別にいいでしょう。どっちに罪を着せるかってことでしょう。まあでも、どっち、まあ、やっぱさ、その学校の生徒の味方もついてる分、やっぱネイさんじゃないの？どうしたの、マックス。さっさと終わらせてこの部屋から出よう。俺マックスだったわ。書くかじゃネイさんで。もうネイさんが元凶じゃないかなって思うんだけどな、普通に考えたら。かえって謎ばかりが増えた感もあるが、警察による捜査に期待するとしよう。まあ、ただでも先生があるかもしれないからね。重ね重ね、今日のことは実に遺憾だ。時間を戻してやり直せたら。言わんといて。戻せる戻せる。私からは以上だ。マックスまた覚醒するかもしれないじゃん。あ、校長の目が。まあ、潰されるかもしれない。潰されるべきじゃない？もう学校ごと潰されればよくない？てか、それが一番平和じゃん。すげえなかったのかな。未だに信じられないよ。ケイトがあんなことするなんて。幻を見てたような気分。あ、ウォーレン。助けられると思ったのに。スーパーヒーローみたいに。マックス、自分を責めるのはやめろって。ケイトのことはマックスのせいじゃない。君は悪くないよ。手届かなかった。マックスはすごいよ、うん、屋上へ行く勇気があったのは君だけだ。みんな何もできなかった。いや、結局透けなかったのかな。でも助けられなかったら意味ないよ。他の誰かがと。でこれね、ライフイズストレンジって、ごめんね、ちょっと挟むけど、ライフイズストレンジってゲームはね、意外とそのなんか選択でめちゃくちゃ分岐するわけじゃないんだよ。やってて思ったけど。だから、結局まあ、ケイトは落ちてたのかもしんないっていうか、落ちてることを願いたい。救える未来があったんだったら俺は戻したくなっちゃうから、やり直したくなっちゃうから、どっちにしろケイトはみたいな展開かな。こうなってなかったかも。君にしかできなかったよ。ウォーレン、私って本当にダメだね。バカなこと言うなって。聞いて、こんなこと言うと変に思われるかもだけど。言うのうちから。この学校で何か良くないことが起きてる。起きてるね。ケイトの件とレイチェルの行方不明は関係があると思うの。あるあるある。それから、ネイさんとデイビッド・マドセンも。陰謀論者ではないけど。ありえると思うよ。あ、てか椅子に座ってるわけじゃないんだ。昨日の姉さんは普通じゃなかったし、マドセンは腐ってる。他にも何かあったっけ？ねえ、あれ見て。何？太陽がどんどん欠けてく。急に寒くなってきた。欠
けてんのマックス、今日は日食の日じゃないよ、うん、絶対違う、間違いない。ウォーレン、ちょっとウォーレン、分かってるよ、もう何が起きても不思議じゃない。え、もうそんな世界レベルで変わってんじゃん。じゃあ日食の日じゃない、そんなんで片付かないだろう。全世界荒れるわ、全世界が荒れる。黒いかこれ。あ、本当だ、家庭だ。あ、やっぱでも、あ、違う、慰めてんのか、母ちゃんが。これは？あ、先生か。あ、なんか誰かと。あ、校長と話してる。怪しいね、ちょっと怪しいね。校長と話してるね。いや、これ先生が元気要説もあるけどさ、あそこで先生を訴えるにはちょっと証拠がなさすぎる。あ、あ、姉さんと、誰だっけ、ビクトリアか。止まっちゃった。これあれか、銃取ってきたおっさんか。そうだね。あ、てかそっか、音楽鳴ったってことは、そうだ、ミッション終わりだわ、エピソード2終わりだわ、多分これで。ケイト、なんか悲しいな、ケイトがこうやってさ周りにさいじめられたけどさ、いざ亡くなったらさ、なんていうの、あ、おそらく表面上でさね、そういう言葉書くって考えたら結構なんかきついな。あ、マックス話してる、ゴリゴリ英語じゃん。めっちゃ削れてんだけど太陽。太陽めっちゃ削れてるけど大丈夫、こうやって終わるんだな、やっぱエピソードは。あ、また進むの、なんかなんか変わる？やだ、真っ暗だったな。はっ、あ、ケイトだ。え、何これ、何意味してんのこれ、わかんな。あ、もうすごいキリはいいわ。エピソード2は終わったから、アウトオブタイムか。まあ、そっか、まあそうだよな、結構そこ多かったよね、やっぱ人が死ぬことも多かったからさ、そのなんていうの、まあ黒への列車の件もそうだけどね、黒への、黒じゃない、じゃ黒への列車の件とケイトの飛び降りのことで、やっぱな、人の命を。ね、あったよね、結構ね、人の命がなくなるっていうか。飛ばすわ、じゃあ。ケイトを助けた？いや、もうケイト助けられるやん。え、ケイト助けられる、しかも 55% って。ケイト助けられたやん。あ、フランクを撃とうとしたって書いてんじゃん。てか撃ってないんじゃん結局。じゃあケイト助けられんじゃん。まあでもしゃあないわ。もうこの手のゲームだとちょっと戻れないもんな。ケイト助けられなかった未来でやっていくか。助けられたのかい。まあここら辺はあれなんだよ。デイビッドのことジャーハスの先生に話した。話したね。ウォーレンを手伝わなかった。は？手伝ったよ。でも手伝ったよ俺、普通に。パーティーメンバーに加えてもらえなかった。え、加えてもらった？え？どういうことこれ？
俺違うかな、俺ゲームやってないのかな。え、あ、テイラーと仲良くなった。え列車の進路をパーティー、列車の進路は、まあ、変えたないか、最終的に変えたないけど、パーティーの名義に加えてもらえる未来あった。まあまあまあいいや。あ、なに、なになになに、聞こえ、次回国見えて終わろうか。え、なに、カオス理論。ああ、言ってたね、そういえば、あれが、クロエが、あ、そっか、密色になって暗くなってんのか、暗くなってんのか、夜なのか、それとも単純に太陽がっていうのか分かんないけど、まあいいや、とりあえず今回はじゃあ時間もいい感じだから終わろうか。じゃああざした。それからクロエプライス、女子トイレ助けた女の子が5年も連絡を取ってなかった親友だったなんてびっくり。メールすら送ってなかったら、ほんと気まず、なかったからほんと気まずいな。クロエとまたこんな風に一緒に過ごすのはなぜだ、なんだかちょっと変な感じ。クロエは昔と変わってないようで全然違うんだもん。私と一切しか違わないのに、なんだかすごく大人って感じがする。青い髪とパンク系の服はすごくクロエに似合ってる。クロエがこんな風にイメチェンしたのもなんかわかる気がするな。子供の頃よく海賊ごっこしたけど、今でもちょっと海賊っぽい。クロエの態度を見てれば私に怒ってるのはわかる。でも昔と変わってないところもあって、そういう一面が見えると嬉しい。クロエはおじさんが亡くなったことで今も傷ついてるんだと思う。同じ立場だったら私だってそうなってたかも。あの時はクロエもジョイスおばさんもすごく辛かったはず。ひどい話だけど、そんな時に引っ越しが決まって私正直ほっとしたのかも。クロエは今ネイサン・プレスコットと関わってるみたい。心配だな。二人の間に何があったのかよくわからないけど、絶対に突き止めなきゃ。